初めて痴漢に遭ったのは高校に入学して2日目の時でした。とても混んでいる電車だったんですけど、電車の揺れに手がぶつかるような、その手がだんだんこう手の甲から手のひらになってきて、だんだん触るような、掴まれるような感覚がしてきて、学校までの道のりを歩いて向かっていきました。当時は15歳でした。老板他是还想这里注册，就是投资这个新产业这一块。好像有个网站也是叫顶不住嘛。哇，是吧？这可能猫咪的网站。是猫咪。哎，广东人，你是猫咪还是他是猫咪？哦 ，OK， 那个买哪个啊？对不起，哦，对不起，这个全部都是我做的，肯定都是我们的。我哋亦要搞大概即係每天1000到1萬左右咯。頭先嗰啲都係以前係廣州拍過。我係齊心啊！我係齊心。加害してくる人たちにとって、私たち女性っていうのはコンテンツでしかないものとして見てるから、人の心を持ってると思ってない。Do you have any message for them? あなたにとって女性って何ですかって聞いてみたいです。媽咪你好，我叫馮兆音啊，我係英國廣播公司 BBC 嘅記者，我哋想問你幾個問題嘅。我哋知道你係網上嘅齊叔，你製作同埋指使他人拍攝喺網上販賣性侵害女性嘅視頻。你有冇説話想同呢受害者講啊？你係為咗錢做呢件事啊，定係你享受去侵害啲女性啊？喂 ，OK，stop，hey， yes， go。 We put our allegations to him. His only response is silence and then violence. But I think he has plenty to think about right now.